井上官兵衛は忠明の稽古に来ていた本田正純にその正体を見破られ、防具なし止め立ちなしの試合で松井凛太郎に両の腕を折られる。もはや小野忠明のところにいられなくなった官兵衛はそのまま屋敷を去り、安住もそれに同行する。だがそこに本田正純が放った刺客の一団が現れ、官兵衛を亡き者にしようというのだ。安住は戦えない官兵衛を隠し、刺客を全滅させるべく総頭馬を握りしめる。
刺客をすべて倒した安住は官兵衛の腕に治療を施し、飛猿にこのことを知らせる。もう官兵衛は剣も持てず弓も引けない。父や母、姉の敵も撃てず、主君清正の敵も撃てず、秀頼の無念も晴らせない。これでは死んだ後誰にも顔向けができない。無念の中、官兵衛は自暴自棄に陥る。翌日、安住は官兵衛に問う。今家康が死ねばまた戦の世になるかと。もう世は乱れることはない。家康は己の野望を達成し平穏な死を願っているが、そんなことは許されるはずがない。安住の問いに官兵衛は力強く語る。未だ成仏できぬ幾万の無念の魂の恨みを、家康はその一心に受けて死ぬべきだ。それが人の世のけじめだと。その言葉を聞いた安住は自分自身が家康を討つことを決意する。安住は爺の敵のため、仲間の無念のため、官兵衛の念願を叶えるため、家康を討つことを決意する。飛猿が調べ上げ掴んだ情報をもとに、家康が鷹狩りをする場所に安住は待機する。三宮京介と松井凛太郎は飛猿が変装した安住に誘い出され、沼に足を取られる。この瞬間、安住は家康に向かって走り出していた。目的は徳川家康の命ただ一つ。
目的はわしの命一つじゃな。
家康を討ち、見事逃亡することに成功した安住。後から追ってきた三嗣恭助と松井麟太郎は敗北を認める。安住がかなりの手だれであることを見抜けなかった自分たちの不明を恥じ、二人は安住に決闘を申し込む。もはや切腹を免れぬ身だが、今ここで切腹して果てるはあまりにも無念であると。護衛らを切り伏せた安住の剣技と、剣に生きてきた者として勝負がしたい。決闘の場は蓮生寺の裏、時間は八つ半。それを告げられた安住は一人悩む。この決闘を受けるべきか否か。蓮生寺の裏、八つ半。三嗣恭助と松井麟太郎は切腹を待つより決闘を申し込み、こうして待つしか手はなかった。来るはずもない、そう思っていた矢先、安住は決闘の場に姿を現した。もはや安住には果たすべき使命も何も残っていないはずだったが、一つだけ心残りがあった。時事に鍛えられた自分たちのこの剣技は天下でどれほどのものであったか。それを天下一と言われる小野派一刀流の剣と立ち会うことにより試される。安住は全力を持って戦うことを死んだ仲間たちに誓う。安住、俺が相手をする。
俺が相手だ。三継京介、松井凛太郎を倒し決闘に勝利した安住は伝承寺を立ち去り官兵衛のもとに戻ろうとする。その帰路に安住は何者かの奇襲を受ける。今まで倒した敵の残党たちが安住の命を狙ってきたのだ。決闘を終えたばかりの安住であったが、降りかかる火の粉を払うため総統馬を握りしめる。
く。はあ、敵の残党をすべて切り捨てた安住は野原で待っていた井上官兵衛と会う。その姿を見た安住は一瞬喜びの表情を見せるが、すぐさま厳しい顔つきに変化する。官兵衛の手には手ぬぐいで固定した刀が握られていたのだ。官兵衛は安住に家康を討ってくれた霊と三次京介、松井凛太郎を斬る羽目になったことを詫びる。官兵衛はもう何もかも済んだと思ったが、たった一つ残っていたことがあった。主君加藤清正の敵安住と立ち会うこと。安住はまだ教えてもらいたいことがたくさんあると官兵衛に述べる。心のままに生きてゆけ、お前は菩薩を抱いている。そう語る官兵衛は再度立ち会いを望む。安住は無言のままその準備をする。今安住と官兵衛の因縁に終止符が打たれようとしていた。さあ立ち会え。全てを成し終えた官兵衛は生きながらえる気は全くなかった。己が認めた剣士安住に己が人生の幕を引いてもらう。それで官兵衛は本望だった。それで官兵衛は満足だったのである。ある時は苦しめられ、ある時は心の支えとなった井上官兵衛。安住と官兵衛の長きにわたる因縁に今終止符が打たれた。